Cicito, quoto sereno, minani iote. Amen. Sui Iis Christo nomingu mi camino ai, sereno ma jiwa ringa minasang totomoni. Mata anata totomoni. Minasami kotoba no saigi okunao mai ni, watastasi no tsumi yomitome, yurusi yonegai masyeo. Zen no no kamito, kyo dai simai no minasang ni kokuaku shimasu. Watashi wa omoi kotoba okonai okotari niyotte tabitabi tsumi o okashimashita. Seibu Maria, subete no tens to seijin. Soste kyo dai shimai no minasan. Sumi bukai watashi no tameni. Kami ni inotte kudasai. Zen no no kami tsukushimi fukai jichi ga. Watashi tachi no tsumi o yurushi eien no inochi ni michibite kudasai mashi yoni. Amen. Eieno Sisio, Anatano Hitorigo, Yadusta Otome Maria wa, Sereni Michibikarete Elisabeto Otosuremasta. Watastasimo Sereno Susume ni Stagai, Seibo Totomoni Itsumo Sammi no Uta o Utau Koto ga Dekimasioni. Sereni Yoru Itsinuzini, Anata Totomoni Kami Deari. Yuyo toko sie ni iki o samerare ro onko, watastasi no siu Iesu Kristo niyo te. Amen. Dai ichi rodoku, Zevania no yogen. Musume Sion yo, yorokobi sakebe. Israel yo,
頑固の声を上げよ。娘エルサレムよ、心の底から喜び踊れ。主はお前に対する裁きを退け、お前の敵を追い払われた。イスラエルの王なる主はお前の中におられる。お前はもはや災いを恐れることはない。その日、人々はエルサレムに向かって言う。シオンよ、恐れるな。力なく手を垂れるな。お前の主なる神はお前のただ中におられ、勇士であって勝利を与えられる。主はお前のゆえに喜び、楽しみ、愛によってお前を新たにし、お前のゆえに喜びの歌をもって楽しまれる。私は祭りを祝えず苦しめられていた者を集める。彼らはお前から遠く離れ、お前の重い恥となっていた。神の御言葉。私の救い、私は信頼して恐れない。神は私の力、私の歌、私の救い。喜びに心を弾ませ、救いの神は不思議な技を成し遂げられた。神を褒め歌い、その技を世界に述べ伝えよう。救いの湖から水を汲む。アレルヤ、ハレルヤ。乙女マリア、信じたあなたは幸い。神からあなたに言われたことは成就される。ハレルヤ、ハレルヤ。主は皆さんと共に、またあなたと共に、ルカによる福音、主に栄光。その頃マリアは出かけて急いで山里に向かい、ユダの町に行った。そしてザカリアの家に入ってエリサベトに挨拶した。マリアの挨拶をエリサベトが聞いたとき、その体内の子が踊った。あなたは女の中で祝福された方です。
体内のお子様も祝福されています。私の主のお母様が私のところに来てくださるとはどういうわけでしょう。あなたの挨拶のお声を私が耳にしたとき、体内の子は喜んで踊りました。主がおっしゃったことは必ず実現すると信じた方はなんと幸いですよ。私の魂は主をあがめ、私の霊は救い主である神を喜びたたえます。身分の低いこの主の恥のためにも目を留めてくださったからです。今からのちいつの世の人も私を幸いなものと言うでしょう。力ある方が私に偉大なことをなさいましたから、その名は尊く、その憐れみは世々に限りなく主を恐れる者に及びます。主はその腕で力を振るい、思い上がる者を打ち散らし、権力ある者をその座から引き下ろし、身分の低い者を高く上げ、飢えた人を良いもので満たし、止める者を空腹のまま追い返されます。そのしもべイスラエルを受け入れて、憐れみをお忘れになりません。私たちの先祖におっしゃった通り、アブラハムとその子孫に対してとこしえに。マリアは3ヶ月ほどエリザベトのところに滞在してから自分の家に帰った。今日は5月最後の日、31日、この金曜日の御言葉の祭儀、聖母訪問。マリア様はエリサベトへの訪問です。このルカ福音書のところで、マリア様の身ごもっているイエス様、エリサベトを彼女の親戚に訪問するということは、私たちにとって何をメッセージいただきましょうか。毎日私たちも何らかの形で人との出会うということは、私たちもクリストシアであることは、イエス様と共にその証人として何とかその人に対してマリア様のようにその心を開いて、いろいろその御言葉の言う様いただいて広がっていくことは、まさに福音宣教のやり方ではないでしょうか。クリストシアの証人として私たちは一人一人マリア様を真似して、その模範として私たちも人を助ける、また人との出会いは奇跡が起こるという信仰の内容は、私たちマリアとエリサベトのことも心を受け止めて、今日一日誰でも出会う人に対してその奇跡、またイエス様の御言葉を表されることになるように、一人一人の使命を果たすことができますように、この御言葉の祭儀をもう一度、このマリア様のエリサベトの訪問を振り返って、
見ることがいかがでしょうか。聖霊の導きと照らしを祈り求めましょう。アーメン。主の教えを守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ます、慈しみ、深い慈しよ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて、罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望を救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は永遠にあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残す。私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命、すべてを導かれる神、唯よとこしえに。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、またあなたと共に、互いに平和の挨拶を交わしましょう。主の平和。祈りましょう。聖なる父よ、あなたは信じる者に偉大な技を行われます。救い主の母の訪問を受け、エリサベトは喜びに満たされました。奇跡を通して主を迎えた私たちも、喜びに溢れてあなたの偉大な技を称えることができますように。私たちの主、イエス・キリストによって。アーメン。皆さん一人一人、この御言葉の祭儀を共に祈ってくださって心よりありがとうございます。主は皆さんと共に、またあなたと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。アーメン。御言葉の祭儀終わります。行きましょう。主の岩のうちに。神に感謝。最後の歌は、インドネシアのジャワ語のマリア様の歌。そのタイトルは、Nere Dewi Maria。Nere Dewi Maria というのは、マリア様に従うということです。次のように、その歌詞を
通訳、翻訳しています。レレデウィマリア、マリア様、マリア様に従うこと、心は幸せになります。お母さんが一緒にならがっかりすることがありません。おマリア、天国の女王、私たちはすべてを委ねます。お母さん、お母さん、助けてください。二番目の歌詞は、心が落ち込んでいるとき、悪魔に誘惑されます。しかし、私たちは助けを信じます。アーマリアが私たちと一緒にいるからです。お母さん、あるいはサンデウィ、助けてください。お母さん、お母さん、助けてください。好きなように歌います。
紫。